の中で知ってる噂はありますか？噂っていうか雑誌とかでよく見るのはなんかバカとか。バカだって言われてたんだ。あ、今も言われます。まあいろいろ噂があるということなんで、今回ですね、歌番がですね、その噂を集めてみました。こちら。いびきは爆音らしい。いびきは誰かに聞かれなきゃわからないですよね。自分じゃわかんないですよね。いや、自分で起きるんですよ。自分のいびきで。それはバカなんじゃないの？